はい、どうも、竹の子塾の大久保です。今回はですね、中学英語のなぜということで、こちら、前置詞ライクに気をつけよう、ね、これをやっていきたいと思います。で、まあね、ライクっていうと、まあ意味がね、皆さんどういう風な意味をね、まあ、思い浮かべるかというと、ここに書いてありますけど、まあライクの意味はって言われたら、大体まあ、何々が好きだ、ね、何々を好きだっていう、この動詞としてのね、何々を好きであるっていうね、動詞としての、ライクの意味をね、思い浮かべると思います。で、ここにね、例文。I like music. ね、これ、私は音楽が好きです。ね、she likes, まあこれ C ね、三人称単数なんで、likes で S がついて、she likes sports で、まあ彼女はスポーツね、スポーツが好きです。でこういうふうに大体ね、like って使いますよね。で、この動詞のね、何々が好きだっていう like と別に、ね、このまあタイトルにもなってる、この前置詞の like っていうね、この、好きだっていう意味の like と別のね、意味を持つ like がありますよ。で、この文ね、次の文に使われている like の意味は何でしょうということで、ちょっとね、この文を見ると、he speaks like his father ね、he speaks like his father ね、彼はスピーク、話すって、これがもし好きってね、動詞訳してしまうと、彼は話す、好きだ、彼のお父さんがって、彼のお父さんを好きだと話すよ、みたいな感じでね、間違って意味を取ってしまうんですけれども、まあ、大体ね、この、主語があって、動詞があるので、こう動詞をね、続けて書くことができないので、この like っていうのはね、この、好きだっていう意味の動詞の like ではないです、ね。じゃあ、何かというと、これ前置詞の like、ね。で、意味としては、何々のようだとかね、何々のようなという意味になります。で、だからこの like っていうのは、これ動詞じゃありません。動詞は、この文の動詞は speak なのでね。うん。なので、これは、彼はね、話しますよ、と、ね。で、like, his father だから、彼のお父さんのように話す。ね。彼は、彼の父のように話す。要は、お父さんのような話し方をする。ね。そういうふうな意味になりますね。うん。で、まぁ、ちょっとね、前置詞ってなんだろうってね、思う人もいると思うので、簡単にこうね、前置詞についても言っておくと、まぁ、前置詞っていうのは、名詞の前に置く言葉です。ね、名詞の前に置く言葉で、まぁ、まぁ、名詞の前に置くからね、こう、前に置くで前置詞ってことなんですけど、まぁ、on とか、in とか、at とか、for とか、まあ、to とかね。まあ、こういう風なのが前置詞になりますよ。だから、まあ、この like っていうのは、この on とか in とか at とかね、こういう風に名詞の前に置くことが前置詞の仲間になりますと。で、じゃあこの前置詞と名詞ね、名詞の前に前置詞を置いて、前置詞プラス名詞の形でどういう働きをするかというと、まあ、動詞や名詞を修飾する働きをしますよとね、詳しく説明する働きをする。まあ、だからこれ、この文の場合だと、どんな働きをしているかというと、like ね、これが前置詞の like、何々のようなっていう意味で、それに、この、his father がくっついた前置詞プラス、これね、his father が名詞ですね。で、この場合だと、この、speak っていう動詞を修飾して、ね、彼は話す。どんな風に話すかというと、彼のお父さんのように話すっていうことで、ね、この、前置詞プラス名詞で、この文の動詞ですね。まあ、この動詞ね。を、修飾するよと。うん、で、まあ、ちょっとね、このね、前置詞について、他にもね、ちょっと、like 以外のこの for とか in を使った、このね、前置詞を例文で書いてるので、ちょっとこれでね、説明してみます。前置詞の働きをね。1番、ね、this is a present for you、ね。これはプレゼントです、ね。で、この後にこの前置詞プラス名詞ですね。for が前置詞ね。で、you が名詞、ね。まあ、この場合の方は、何々へとかね、何々のためにっていう意味になります。だから、あなたへのとか、あなたのためのっていう意味ですね。で、これが、この前にあるこのプレゼントっていうね、この名詞にかかって、あなたへのプレゼントですっていうふうにね、この前置詞プラス名詞で、このね、名詞を修飾していると。この for you っていう前置詞プラス名詞が、プレゼントっていうね、この別の名詞を詳しく説明する、修飾するという働きをしますよと。で、2番の場合ね、これはまあよくある形なんですけど、I play tennis in the park ね、in the park。で、この場合だとね、まあ私はテニスをしますよとね、で、どこでするかというと、in the park で、まあ公園の中でとかね、公園でっていう意味ですよね。この in が前置詞で、the park が名詞になりますね。だから、
前置詞プラスの名詞で、この場合だと公園でするっていうことなんで、このね動詞を修飾するよと、前置詞プラス名詞で動詞を修飾するね、こういうふうに、このオンとかインとかアットとかフォーとかトゥーとか、こういう前置詞は名詞の前に置いて前置詞プラス名詞、こういう形ですね、前置詞プラス名詞の形で動詞や名詞を詳しく言いますよとね、こういうような働きがあると。で、まあ、このね、今回ここで説明しているこのね like っていうのも、同じようにね、この前置詞の like、 何々のようなっていう意味なんですよ。この前置詞プラス名詞で、その文の動詞や、ね、前に来ている名詞を修飾しますよと。で、まあ、あとはねちょっといくつかね、この前置詞の like、何々のようなとか何々のようだっていう意味のね like の、説明というか、あの押さえておきたい基本文をねいくつか見ていきたいと思います。で、1番がこれですね。 She likes、スポークリってすいません、ね、これスポーツ like サッカーね、これね like が2つあるからあれあれって思ってしまうんですけれども、こっちの like は動詞ですね。あの最初に言ったこの好きだっていう意味の動詞のですね、彼女は好きだね、彼女はスポーツが好きだとね。で、こっちの like が前置詞になりますね。で、like の後に名詞が来ててね、で、前置詞はね、like 前置詞では何々のようなとか何々のようだっていう意味なので、これだとサッカーのような何かというと、この直前のスポーツにかかってサッカーのようなスポーツね、それが好きだということですね。だから彼女は好きだとね、サッカーのようなスポーツをとね、彼女はサッカーのようなスポーツが好きだというふうに、意味が取れますよと。で、続いて2番目ね、これもあの結構よく出る形で、She is like your mother ね、この B 動詞ね、まあ、B 動詞って is とか are とか am ですよね。この B 動詞の後にこの前置詞の like と、名詞が来ることになって、この場合だと、まあ、彼女はね、あ、そうね、まあ、あなたのお母さんのちょっとこれもうちょっとおかしいな、すいませんね、これもうちょっとはーに書いて、あ、すいませんね、She is like her mother で、ね、この場合どういう意味になるかというと、この前置詞 like に名詞 her mother、 彼女のお母さんというのがくっついて、彼女は、ね、彼女の、ね、お母さんのようだ、まあ、要はお母さんに似てるっていう意味ですね。彼女は彼女のお母さんのようだと、ね、いうふうな意味になりますよと。この B 動詞プラスの前置詞の like でね、で、この like の後に来る名詞、これのようだという意味になるよと。彼女は彼女のお母さんのようだとね。だから間違えて、これ彼女はお母さんを、彼女のお母さんを好きですとかね、この like をね、こっちの動詞の意味でね取らないように気をつけてくださいね。あくまでもこの文の動詞はこの B 動詞ね、 B 動詞このイコールの意味ね、彼女イコールね、彼女のお母さんのようだって意味なんで、そこにね気をつけておいてくださいね。で、これをね、よくこれを疑問詞を使った疑問文の形にするとこういう風な文が作れますね。 What is she like?What is she like? という意味になって、これも彼女は、What が何だから、彼女は何が好きですかってね、いう意味に、間違えてね、捉える人がいるけど、そうじゃないのでね、気をつけてくださいね。これ、意味としてね、彼女はね、どのような人ですか、彼女はどんな人ですかって意味になります。で、これ、まあ、どうやって、このね、What is she like? っていうのは、どうやってこういう疑問文になったのかね、考えてもらうとよくて、もともとね、She is like?、ね、彼女は何々のようだ、何々のような人だっていう意味のがあって、で、これ、ハーマザーってあったんですけど、これがね、どんなのかわからないときに、ここがわかりませんよと出てくるとね。で、これ、like の後、これ、前置詞 like の後に来るのは、まあ、名詞ですよとね。じゃあ、彼女はね、どのようなものなのか、どのような人なのかっていうのを聞きたいときに、ここね、何って聞きたいですよね。名詞で何って聞くときは、what なので、で、疑問詞はね、文の始めに来るので、ここね、こう like の後に続くどんな人なのかね、こう何って聞きたいときに、この疑問詞のね what をまず出しますよと。で、そしたらあとは she is like ほにゃららっていうので、これが、ね、前置詞として、あ、前置詞じゃない、疑問詞としてね what がね
聞きたいところが最初に出たので、あとはこれ疑問文ね。 She is って時はこれ疑問文にするときは Is she っていうふうに B 動詞を主語の前に出しますよね。で What is she like ね、彼女はまあどのね何のようなどのような人ですかというふうな意味になりますよとね。だからこれ彼女はどのような人ですかっていう意味で、彼女は何が好きですかっていう意味じゃないのでね、気をつけておいてください。これも結構ねちょっとね注意が必要な表現になります。彼女は、どのような人ですかっていう意味になりますよ。で最後、まあ、これはねちょっと2年生でならばねこういう文がちょっと分かってないとダメなんですけど、これ You look happy で、あなたはこのルックというか何々のようにっていう意味になって、何々のように見えるっていう意味になって、あなたは幸せそうに見えると、あれ幸せなように見える、ね、でもしこれがね今ハッピーなんですけど、まあ、もしこれが、まあ、ビジー忙しいだったら、あなたはまあ忙しそうに見えるとかね、もしこれがビジーじゃなくて、アングリとかだったら、まあ、怒ってるね、あなたは怒ってるように見えるとかね、こういうふうな言い方をするルックがありますよとね。でこれ今出てきたここに来てる言葉っていうのは形容詞っていうところのハッピーとかね、ビジーとかアングリーとか、まあ、様子や状態を表すね言葉で、形容詞が来るときはね You look の後にこのね形容詞ハッピーとかビジーとか持ってきて、何々のように見えるって言い方がするんですけど、もしここにね名詞を持ってきたら、例えばあなたはねあなたのお父さんのように見えますねとかね、例えばねまあなんか物があってね、あれはね、岩のように見えますねとかね、こういうふうになんか名詞をここにね、持ってきたい場合には、ただね、名詞を持ってくることができなくて、名詞の前に、このね、前述の like を持ってこないといけないよっていうルールがあります。で、この文を見てもらうと、You look like a teacher ってありますね。このルックが、このルックと同じで、あなたは、見えるね、どういう風に見えるかというと、先生のように見える、ティーチャー、ね、あなたは先生のように見えるって言いたいときには You look は teacher とは書けないね。このティーチャーっていうのは名詞形容詞じゃなくて名詞なのでね、You look は teacher とは書けないと、ね、でそこに使われるのがこの、ね、名詞の前に持ってくる前置詞の like ですよ、ね、でこの You look like は teacher で書くと、あなたは先生のように見えるという言い方ができますよ、ね、だからこの形容詞の時ね、ハッピーとかの時は look の後にそのまま持ってきて何々のように見えると、ね、でもし名詞ね、こういうふうにを持ってきたい時は、look like って、ね、この名詞の前に like を持ってきたら何々のように見えるという言い方ができるよと、まあ、大体これぐらいが、これですね、前置詞の like の、ね、使ったまあ、代表的な使い方、ね、の文なんで、この辺を、ね、しっかり押さえてもらうといいかなと思います。はい、今回は、ね、ちょっと長くなりましたけど、以上になります。まあ、他にも、ね、語呂合わせとか解説動画ね、リクエストあるときは下のコメント欄にコメントお願いします。であと、たけのこ塾の、Twitter、Instagram のフォローもお願いします。リンクは概要欄に貼っておきます。では、今回は出ます。どうもありがとうございました。